はい、こんにちは、こんばんは。今日のおすすめ商品はウェルモアのライトニングデジタル HDMI 変換アダプターの 4-in-1 HDMI 変換ケーブルのアダプターですね、のご紹介をしたいと思います。これ一つあればね、いろんなモニターに変換することができるといったものです。 iPhone、iPad、iPod に、全て対応しております。変換アダプター、こちらですね。 HDMI、VGA、AV、AD アダプターといったふうになっております。写真はこんな感じですね。はい、で、こうですね。まあ、カラーはこんな感じです。で、こんな感じで、まあ、これが側面ですね。後で詳しく説明していきたいと思います。こんな感じで、いろんなポートに接続してモニターと接続できるといった優れた商品になります。はい、見ていきますよ。早速こちらですね。こちらに今映像を出しております。いよいよ開封です。箱です。中身見ていきたいと思います。はい、こんな風に入っております。こちらにロゴが入っております。アルミですね。はい、こちらが iPhone 用のライトニングがついております。はい、まあ、プロジェクターにも使うことができるといったもので、まあ、これ1個持っておけばね、いろんな応用が効くといったもので HDMI がここについております。こちらに、はい、VGA かな、はい、がついて、これがオーディオですね、というふうになっております。非常に軽量です。アルミです。素材はアルミ。はい、でライトニングの長さもいいですね。ライトニングも、はい、非常にしっかりとしたものです。はい、軽量ですね。これが Amazon で現在星4つ半の人気商品で、現在3000円を切ってね、2599円というふうになっております。配送料も無料ということで、はい、配送料も無料ですね。プライム会員さん以外でも配送料無料というふうに書いてあります。非常にお得かと思います。1個持っておけばね、iPhone とか iPad とかで、大画面モニターとかに簡単に HDMI でつないだり、はい、旧型のこちら VGA でつないだりもできますんで、はい、内容部品見ていきたいと思います。内容物ですね。はい、ちょっとここ立てておきますよ。内容物、はい、見ていきたいと思います。箱の中身、付属品はこんな感じです。はい、こちらもついてますね。オーディオと Q、 こういうなんていうかな、まあ今持ってある方 いないかもしれませんけど、まあ昔のね、ビデオテープデッキですねとかの音声出力と映像出力のやつがついております。ライフとレフトと映像のケーブルもついております。まあこれまだ持ってある方いるんでね、こういうのも変換できるといったものです。それとこちらが、はい、USB ですね。とマイクロ USB のケーブルが入っております。これだけですね。と本体と、まあ、ライトニングの、はい、こちらが AV アダプターの、はい、説明書ですね。まあ、英文です。まあ、こういった感じで、はい、つなぐと。まあね、簡単なんでね、図解通りにつなげば誰でもつなげるものです。1個持ってて悪くないですね。こういったものはね、純正品だとかなりします。1万円近くするんですけど、こういうふうにね、最近いろんなメーカーさんから出てきてお安くなってね、非常に嬉しいですね。3000円以下でこれが来るっていうのは嬉しいです。だいたいね、純正品とかそういったのはもう1万円越してきますよね。1万2000円とか1万前後しますけど、この価格だったら、まあ、買える、手が届く範囲ですね。非常にいいです。HDMI と、はい、VGA です。こんな感じで映像を見ていきますね。はい、ここに置いて、ちょっと映像を見ます。
こんな感じですね。ライトニングで VGA AV アダプターといって、こういうつなぎ方ができます。今映像をちょっと見せますね。ちょっと反射しますかね。はい、ここに置いて、はい、こんな感じですね。ちょっと前に出します。はい、こういったつなぎ方ができると、はい、まあこれを見ながらやりますね。 iPad Pro もつなげて、iPhone、 はい、すべての iPhone はだいたいつながりますね。 iPhone4 とか無理ですけど、はい、ほとんど最近の機種だと全部つながりますと、 iPod Touch もつながるといった具合で、さっき言ったようにこうですね、ライトニングをつないで各、はい、お持ちの iPhone 系のやつにつないで、ライトニングのやつにつないで、あとはまあ、こっちさっきのこれで給電ですね。これが給電ケーブルです。これがマイクロ USB をつないで、アダプターついてないんで、給電のマイクロ USB を挿して、これで給電してください。これが給電、はい、給電のポートです。であとはこちら映像で見せますように、 HDMI につなげば、ケーブルを買ってつなげば、テレビディスプレイね、テレビの HDMI ポート、ディスプレイの HDMI ポートですね、同士につなげば、簡単にこう iPhone の iPad や iPhone の映像がこちらに映ると、モニターに映るというアダプターになってきます。また VGA でプロジェクターに iPhone をや iPad の映像を投射することもできるといったもので、これ絶対必要ですよね、プレゼントとかに。はい、また 3.5 ミリの、はい、オーディオの出力とかもついてますんでね、スピーカーやイヤホンとして使うこともできます。ここですね、はい、こういった使い方ができるといった、非常にこれ1個でね、幅広い用途に使える便利グッズの今日はご紹介です。はい、さらにこういうふうに設定不要で、はい、詳しく見せましょうかね。はい、こういう感じで、これですよね、これをこうつなぐと、 iPhone 側にこれをつなぐと、はい、でここから給電側ですね、はい、ここに、はい、こっちは電源供給ですよ。はい、でまあこちらにモニターがあって、 HDMI で好きなモニターにつなぐことができる。もちろん HDMI でつないで VGA で、こっちのモニター2モニターでも見れるといった具合で、さらに、ここにさせば AV、はい、オーディオ&ビデオ、オーディオ&ビデオの 3.5 ミリにつなげるといった、まあ、非常に便利な使い方ができるこちらの、今日はライトニングデジタル HDMI 変換アダプター 4-in-1 のご紹介でした。皆さんもぜひね、欲しいなという方は URL 貼っときます。こちらのサイト貼っときますんで、ぜひ、検討してみてはいかがでしょうか。自分の iPhone とか iPad が大画面に、映ります。そういったわけで簡単に映りますんでね、こういった今変換アダプターお安くなってきております。純正品から見るとほとんど3分の1ぐらいの値段で来るんで、ぜひ、URL 貼っときますんで、お試し見てはどうでしょうか。そういったわけで今日のおすすめ商品はこちら、 HDMI 変換ケーブルアダプターですね。ケーブルとアダプター 4-in-1 のご紹介でした。ではまたです。さよなら。またいい商品あったら紹介したいと思います。ではまたです。さよなら。